傷を癒したまえ。剣となれ。どこを見せる。何を。ジェシカ様、見ていてください。私についてこれるかな。
我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。の者に力を。我が命に従いその姿を現せ。かの者の傷を癒したまえ。手応えありですな。